どうも、キャプテンティンカーベルこと亀山哲彦でございます。はい、ヒロトと同じ高校だったもんで、はい、剣道の授業はなぜか一緒になるんですよ。クラスは違うけど、剣道部だったヒロトさん、そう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 、を誘って、誘って、じゃあ君はボーカルお願いするよっていう、コーツかタイツかどっちか、ほう、コーツかタイツ、タイツで、はい、で。タイツは嫌だなと思ってコーツがいいんじゃないですか、はい、みたいな感じで、はい、でも当時岡山にも、はい、あのリザードとか、はい、シナロケとか、うん、ARB とか、うん、あの P モデルもヒカシもいたかもしれない、はいはい、そういう人たちが一緒になって市民会館でやるのを 、はい、見たりして、その時に、はい、あのヒロトがもう止まらんからっつって、うん、ARB のイチローさんのところに抱きつきに行ってました、はい、少年の歌をじゃ あ, あの俺作ってきたよっていう瞬間にも当然立ち会ってるわけですよね。こういう曲を書いたんだ、ノリオと一緒に作ったバイクっていうのはまだバイク、はい、加藤君のところは、はいはい、コレクターズの前身となるバイク、うんうん、あのどっちかというと新宿ジャムというよりも出会った最初の頃は新宿ロフトとか7月かなんかの、屋根裏のライブ、はい、その時にヒロトがスキンヘッズにしてて、でもう僕は嫌です、多分あのバンドってあのしばらくやってるとだんだん飽きてきたりする部分もあるんで、はい、別に仲が悪いわけでもないし、うん、マーシーはあの青梅じゃなくてあの辺の青梅とかあるじゃないですか、あの辺のフッサ、はい、僕らはフッサ連って呼んでたんですけど、そっちのグループにいたんですけど、はい、ロンドンタイムスはもうさらにモッズになっていくわけなんですね。向こうでいうとタイムスとか、はい、スクワイアとか、はい、もう三平は友達なんで、そういうのはあったんですけどね。ちなみにこの時のブルーハーツはドラムはカジ君ではないですね。しんちゃん、そうです、ピローズでおなじみのしんちゃんがブルーハーツで叩いているという、うん、この1回ぐらいなんですかね、ドラム隊しんちゃん短かったと思います、ね、1回か2回だっていう、このそうしんちゃんがドラムを叩いているというね、ブルーハーツの貴重なそういう音源でもありますね、うん、ロンドンタイムス再結成のきっかけは何ですか。これまた民邸絡んでくるんですけど、結構川ちゃんに電話してギターできるよねみたいな、やらないでやるんですよ。どうですか今あの年を重ねてキャリアも重ねてね、うん、あの今やっているバンドというのは、まあ、今日本代表タイムトラベラーズと、はい、名前を変えようかと思うぐらい日本代表タイムトラベラーズ、うん、こんだけかっこいいのは俺らしかいないよ、ね、母ちゃんのギタープレイと母ちゃんのジャンプが見れますからね。そうですね、うん、今日ねお話できなかったことはライブを見に来てくださった時には MC で喋りましょう。